大月町頭集いにあるコーラルフルーツ大月農場です。 4.3 ヘクタールの敷地に1万本の温州みかんの木が植えられています。大月農場では今月7日からみかん狩りが始まっていて、栽培している4品種のうち酸味と甘みのバランスが取れた日南1号が食べ頃になっています。こういうこの裏がこれちょっとまだ青いというか薄いんですけど、色がこれだとちょっとオレンジになってますよね。こういうここのヘタの反対側が売れてる、オレンジ色に売れてるやつが美味しいです。みかん狩りは大人500円で食べ放題、1キロ300円で持ち帰りもできます。今年の味は、口の中に程よい酸味と甘みが広がってとても美味しいです。県内の今日の最低気温は、いの町本川で8度、香美市大戸で 9.9 度、高知市で 14.4 度と、3カ所で今シーズン最低を記録。明日は雨が降る予報ですが、あさっては晴れ間が見られ、みかん狩り日和となりそうです。今年は雨も適度に降って、例年よりも早く売れて美味しくなっています。まあ、土地も広げているので、車椅子の方であったり、大人数で来られても楽しんでいただけると思います。コーラルフルーツ大月農場のみかん狩りは11月23日まで行われます。